私が無期懲役囚佐久間清太郎に初めて会ったのは東北に凶作が続いていた頃のことです。両相手よし脱いで生え全部脱いで生え立ってよし。なめた真似するな。毎日こったら真似するだが。勝手に口を聞くな。払わねえとは言ってね。半分でも頼めすじゃ。おかみさん。いいでねえがおめえ。この人だって春に70円で売ったお前の金がまだ半分取れなくてよ。ほんだ。今もこの人に証文半値で買い取られたってな。ねえ金回しっこしてみんなしのいでんだからな。おかみさんやめろじゃ酒まずくなるで。
なくてもええよ、もう。とった言うつもつかねんだば。おらも今、いつもなしでよ。新聞会社が潰れるらしいんだ。今月は50歳の場合、二度しかよこさねで。とっていいもんだ。取るじゃ。170番、毛布をかぶってはいかん。顔を出して寝るんだ。盾をついて損をするのはお前だぞ。討伐房に入りたいか。貴様、そうやってら一生そのままだぞ。みんな、聞いてくれ。東京で一部将校が決起した。青森護衛第五連隊も上京して、決起部隊に合流するという噂もある。しかし、誰が来て何を言おうとも、我々は牧者の鍵を渡してはいけない。我々警務行政関係者は、国家秩序の根本、この鍵という形でお預かりしてるわけだからな。今日からおめえらは柳町支所さ移され、護送車の出発はやや遅れてくから、5分ほどここで待て。もうこれ言ってもしっかり頑張れ。お役所番番4番しっかり並べおり。ああ、ネットを見たくんでね。ほら、ほら、ほら、なおよ。えばるねえねえよ、あんた。総理大臣になって殺されるんだぞ。何よ。おめえとしたらおめえになるや、もうじき。言いたいことはあるやつは、出てきて俺の前で言え。刑務所では、将校が来ようが、大臣が来ようが、今日やると決めたことは今日やるんだ。たとえ、死刑の執行でもだ。刺せば楽になるような、生優しいところじゃない。刑務所のことをもっと分かりたいやつは、そいつだ。すみません。
佐久間の兄貴の部屋まで連れてってください。そうはいかねえ。今一体どれだってんだろ。すば、片付けてください。いいこともあるよって。なんだそりゃ。暗号か。喜ぶんです、そう言ってやると。組み合うって言うのもやっぱし喜ぶんだよね。いいこともあるよだな。おい、世の中変わるな。軍人が親玉になればよ、シナやロシアに攻め込んで絶対景気良くなるぞな。おめえ何やってきたんだ。殺しだか普通聞けねえんだか。おめえきっとんなバカ野郎、何様だアルメッセ。70番、佐久間、毛布をかぶって寝てはいかん。顔をだ、裏門も廊下の鍵も独房の鍵もこれ一本で開けたわけだ。あいつが伸び専門で合鍵作りの名人ってことは何回も念を押したはずだ。捕まえるのに2年半かかったし、自白させるにも2ヶ月かかったんだ。半年そこそこで逃げられるとは思わなかったな。もしかしてお前例の悪い癖は改めたんだか。引き継ぎ前に必ず孫兵さん言ってたべや。今夜はどうだったんだ。どうだったんだ。朝鮮が近いもんで孫兵だろとクソだろと、そんなこと言い訳になっか。おめえが引き継ぎ前に孫兵さん行けば日本でも散歩でも無関心状態ってあんまねえんだろ。受験者バラディなんよ。けたもの道にピリピリと好きになってんだ。もし逃がしたらおめえが懲罰を受けるだけでねえんだよ。俺だって安藤君だっていじりにたくさんなんだよ。申し訳ありません。まあどの道捕まえるさ。あいつは古本能だって言うからな。やっぱり自宅さ立ち回るもんですか、古本能のやつは。そうなんだよ、かわいそうなぐらいにな。
が刑務所に。みんな説明なや。私もここそ行かねえ。そんなの、もう世間さ伝わり出すこともできねえや。女房だってまんず針の後ろだね。まんず私がわしたことを言われかしてた。あ、よこ、ちょっと詰めて。あ、それから頭下げて、いいか。あ、もうちょいだ。なんだ。ほんじゃ、行くぞ。辞表を出したそうだな。なんとも恥ずかしくてな。網走に女房の実家があるんで、そっちで取ってもらおうと思ってな。所長に推薦状書いてなかった。うん、まあ、しょんべん気をつけて。ああ。正直して、おめえだば、俺
俺たちにとっては迷惑なお荷物なんだよ。東京だっていわば持て余して送ってよこしたんだからな。だどもここでやり直しますぞ。誓うんだば力さなってやる。おめえが立派な国民として再出発できるようにできるだけのことはやる。だから俺の命令それば誓えな。離婚届の紙をおでかかとは上がれか。離婚紙よこせ、押してやるから。やけなこと喋るもんでねえ。おめえが真面目にやり直す気だば。おめえの説教聞いてもどうもこうもなんねえじゃ。かかとは上がれじゃ、紙よこせ。ほら、さぞかかとは上がれじゃ。俺が喋ってんぜ。子供とは上がれじゃ、おら。ここは新生坊だ。統治家坊と広がって手に負えなくなったやつを入れる部屋だから何歩暴れても壊れないようにできてる。ここで当分暮らし。はい、おい、他の者さは作業をやらせるとも、おめえは何もさねてもいい。ずっとここから座ってろ。これが何歩か難儀なことが分かるまでな。ずらだひ、人をかぶんな。一気にずらすんな。なに？おめえの到着の日に、おらうさぎしたらおめえ困るべ。へへ、統治家坊から出られるとも思ってるだが。おらうさぎしたらおめえの出世止まりだぞ。そんじゃ、かぶんなってば。おめえは子供いるべ。なに？わらすはめんこいもんだ。なあ。ほら、うさぎして、おめえのうちの周り立ち回らねえとは限らねえぞ。Thank you.
かげんにせ。さこ、
いかい。おい、どうしろ。おい、どうしろ。俺がいいぞ。やめろ！阻止を厳命し、斉藤看守とともに私を佐久間の専任看守に当たらせました。8年前、私が奴から最大の恥辱を与えられたことを、もちろん所長は知っていたのです。誰に手錠を外してもらった？佐久間！釘も針金も見つからんのかね。はい、ベンチの中まで舐めるように探したんですが。やはり足状をはめましょう。足状ですか？ご総監は初めからその意見だったんだ。散々言われたのに、こっちが温情的にやめたんだからな。懲罰房に入れて後ろ手錠と足錠をかけて、体も当分補助で固く縛っておいた方がいいんじゃないでしょうか。甘くないと分かればおとなしくなるでしょうし、現職2分の1で10日もほっとけば正気づきますよ。現職2分の1は賛成でき、甘くはできん。いや、甘くしろと言ってません。現職2分の1、5日間で死んだやつ何回も見てますから。佐久間は懲罰房で1週間、現職2分の1、その間後ろ手錠に連鎖して足錠をつける。拳銃は必要があると思えば携帯していい。はいはいはい、はい。
食えば。死んで誰が褒めてくれるんだ。あ、お下がりもらう水事の伊達貴夫も喜ぶだけだぞ。勝手に死ね。異常ないようだな。はい、おい、あとはその鉄棒だけだ。叩いてみろ。異常ありません。おがちゃん、よろしくって言ってた。離婚届ちゃんと役場さ出したからって。ボロボロ泣いてたとも、わらしあるしな。口かねばなんでした。ありがてえって。ああ、俺は今坂田の軍事工場だ、徴用で行ってんだ。初と玉砕だから俺たちも一生懸命やんねばな。まだいいことあるよ。なんだ、別の罪になってみたいだな。
百万。顔を出して寝る。百万。手錠と足をどうした？どうか。しましたので4人で取り押さえたんですが、なかなか口を開けません。それでレバーでこじ開けて舌を引き上げますと、これが入っておりました。こちらの細い方がパラフィン紙でぐるぐる巻きになって肛門の奥から出てきました。どこでこんなものを手に入れたのかね。あ、口は割りませんが、あいつの歩いた範囲は運動場、入浴場、それと医務室です。どうしますか。また懲罰房に戻しますか。所長、やっぱりこの際脱獄が不可能であることを徹底的に教えてやる必要がありそうですね。その頭ちゃんと潰せよ。はい、やめろ。今度のは鍵穴ないからな。どんなことしたって外さねえぞ。やめろ。
足を外すぞ。くせえなこの野郎。しょうがねえんじゃねえかい。こんな化け物みたいな手じゃはめられてんだから。てか返事ぐらいしろ。こんなやつにこんなにしてやることはねえわ。決まりは決まりだ。それから佐久間の足錠を外してやってもよろしいでしょうか。ん？十分効果があったと思われますんで、足錠を外してやってください。それはどういうことかね。奴の中ではっきり変化が起きてます。奴は今まで命がけで逃げることだけを考えてきた。それが今の状態はもう金輪際できないわけで。死ぬほど願ってもそれはできないわけで。それを奴ははっきり思い知ったと思うんですね。鈴江君、本当言えば君は佐久間を見るのが嫌になったんじゃないのかい。私だって正直言ってあいつが下の始末もできないざまで犬みたいな格好で飯食ってる姿を見るとヘドが出そうになる。しかしね、そのことと懲罰とは別だよ。人間みんな結構にできてるわけじゃないんだ。どんな民族にだって2000人に1人の割合で反社会的な人間がいる。その人間を導くのにキリスト訓練以外に何がある？え？私辞めさせてもらいます。あ？今軍需工場で働きゃどこでも拾ってくれますからね。なら辞めたまえ。どうだ。綺麗になってるじゃないか。はい。熱も下がったようだな。はい。よかったな。はい。
あったけえな。秋田の鎮静坊、どうやって出たんだ。手と手、足と足、突っ張って雲を見たく這い上っただ。本当かよ。うん、誰にも喋んな。はい、なんて顔してんだよ。明日死刑ってわけじゃねえんだから安心してせえよ。いや、いらねえっす。俺のせっかくの恋がな、脅迫の種にされちゃ困るから、所長にはちゃんと断ってきたんだよ。あとはつれえから。そうか、そりゃそうだな。毎日吸わせるわけにいかねえからな。俺は分かった。四十も過ぎてんのによ、どうもガキっぽいところあるな。時々コロッと受刑者に騙されてよ、えらい失敗することあんだけどな、俺はやっぱりお前が手の施しようのねえ悪だと思いたくねえんだ。俺間違ってるかな。そうなってもらえてっていう俺の願いがあるからかな。脱獄されちゃ困るからな。なりたくもね、懲戒になってもうじき20年だ。初めてお前実場に立った時によ、正直言って怖かったな。ものすげえ猛者が来たけどな、にらみつきやがってよ。ところが後から来たお前爺様がよ、どう思ったか俺見てもひょこんお辞儀をしやがったんだよ。俺も思わずひょこんお辞儀したよ。ふと次のやつも、その次のやつも、ひょこん、ひょこん、お辞儀をしてくれたんだよな。嬉しかったなぁ。お辞儀をすりゃ、これは人間の社会だろうな。やれるかもしれねえなぁって、そう思ったよ。それから20年。子供が3人いるんだろう。息子が2人に娘さんが1人か。俺のとこと同じなんだよ。なあ、夫婦ってのはね、別れりゃ他人だよ。親子つながるってな、一生一人がいい、一人がいい。山さえ行けば原油の水吸って蜂の子食って赤ガエル食ってイナゴ食ってアケビ食ってキノゴ食って山ぶんどうの実食って
生源氏の蜜吸ってるわけにいかねえだろう。一生無所の飯食ってるわけにもいかねえだから。なあ。勤め上げてくれよ。ええ、佐久間。なあ。この話始めた時はよ、確かに俺のためだったけど、今本当におめえのために言ってるんだよ。なあ、え？勤め上げる、おめえ自身のために約束してくれよ。なあ、どんな力でもなるよ。え？なあ、部屋さん戻してけろじゃ。うん。1年余り、佐久間は手錠や鉄格子に味噌汁を注ぎ続け、ついにそれらを腐らせ破壊したんです。私は心を開いていくかに見えた佐久間、完全に欺かれました。
今の世の中が弱さかさまだあらがい風と金井の間の川ごいっそ流れてこの箱をするもディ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 I'm
男の友達が捕まってるとね。三原五一のことだった。君の担当だったな。MP の方でもう一度調べたいんだそうだ。死にますよ、そんなことしたら。重体で入手中なんですから。先週、千歳の兵器修理工場に二度泥棒が入ってね。じゃあ、江原は関係ありませんね。先月捕まって送られてきてるんですから。一つの倉庫は波の泥棒じゃ入れないところよ。塀は高いし、窓には鉄格子がはまっててね。この男ならやるだろうけれども。その友達が最後に佐久間に会ったのはいつか、連絡あったのはいつか。弱坂様だ。
況は高くていいでしょう。カズマ、変わった顔見ないで心残り。いや、東京は勉強になると思うよ。意識を飾る形にならなくて残念だ。まあ、再出発のつもりで頑張ってくれ。ゴイチは死んだ。上官に入室中にお前のことで GHQ に引っ張られてな。俺は東京へ立つ。もう言うこともねえし会うこともねえだろう。佐久間、こっちを見ろ。俺の顔を見ろ。佐久間。選別だ。アイオン台風は午後6時、伊豆大島の海上を通過。午後8時には房総半島の南端をかすめて、関東地方の東方海上に遠ざかりつつある。そうしてきやがったな。おめえに会いたくて。どうするんだよこれから。おめえが決めろじゃ。しないしたくねえよ。しゃばるな。年取って手足伸ばして死んでくれ。え、
も安心になってくれよ。約束守らねえんだな。黙ってこっから出て。薩摩、面会人だ。春は元気か。父さんはもう父さんのものなんてじゃないんだから、私たちだって父さんはもう他人なんだから。今日だって私ちっとも来たくなかったんだから、父さんの顔なんか絶対見たくなかったんだから。私たちみんな自分でやってるわ。会場や日劇はちゃんとお店で勤めてるし、母さんは寮のまかないさんに住み込んで、ほんの少しのお給料をカツカツ貯めて、私たちに何でも買ってくれるわ。だから心配しないで。もう私たちのことなんか忘れて。私の旦那様はね、気の小さなお勤め人なの。でも父さんのこと話したのに、私のこともらってくれたのよ。だから私は彼に尽くす。どんなことだって我慢して尽くす。だから、うちに来ないで。ここ出られるようなことになっても、鈴江さんはそうなるだろうって言ったけど、うちにも和夫や三中金とこにも来ないで、その方がいいんだから、その方がみんな幸せなんだから。番号に名前。121番、佐久間清太郎。よし、
あいつは意地っ張りでしたから、最初は司法保護の施設に入ったんですが、貴族のね、生活がいいって簡易宿泊所で暮らすようになりました。正月には必ず挨拶に来たんです。奴は私が渡した小遣いをきちんと紙に積んでお守り札としていたそうです。工事現場で死にました。まるで眠るように死んでいたそうです。引き取り手がなかったので私の寺の無縁さんに入れてもらいましたが、娘さんだけは時々線香をあげに来るようだから、まあ後のお花の心配はない。